リステーキの対義語を挙げて。ということで見ていきましょう。ようやくお通し。遅い。もう席着いたらすぐにお通し出して。いきなりステーキの対義語を挙げて。徐々にサラダ。一回で出して。徐々に出すほどサラダメインじゃないから。いきなりステーキの対義語を挙げて。未だに生肉。しっかり火通して。食中毒怖いから。いきなりステーキの対義語を挙げて。ここに来ての前菜。どこに来たんだよ。前菜後から来たらもうそれ前菜じゃないよ。いきなりステーキの対義語を挙げて。いつもの野菜炒め。結局いつもの。いろいろ冒険してもやっぱりいつものが好き。いきなりステーキの対義語を挙げて。帰り際サラダ。サラダは早めに出して。締めにサラダはなんか切ない。いきなりステーキの対義語を挙げて。ゆっくりドンキー。めちゃくちゃ注文遅そう。あとすげえハンバーグ小さそう。いきなりステーキの対義語を挙げて。忘れた頃に刺身。メインなんですけどお酒が進まないよ。いきなりステーキの対義語を挙げて。自家栽培。意識高い系居酒屋。いきなりステーキの対義語を挙げて。じっくり湯豆腐。豆腐ぐっちょぐちょになりそう。いきなりステーキの対義語を挙げて。遠い昔あの日の酒茶漬け。何の思い出だよ。いきなりステーキの対義語を挙げて。毎朝茶漬け。毎朝は飽きる。いきなりステーキの対義語を挙げて。ゆっくりわかめ。それ増えるわかめ待ってるだけだろ。いきなりステーキの対義語を挙げて。今日もまたお豆腐。たまには大豆以外食べたい。いきなりステーキの対義語を挙げて。ねっとり生肉。それ多分腐ってる。いきなりステーキの対義語を挙げて。レジ横サラダ。ガムじゃねえんだよ。帰り際にサラダ出すな。いきなりステーキの対義語を挙げて。ペッパーランチ。普通に店の名前じゃねえか。いきなりステーキの対義語を挙げて。旬を過ぎた魚。ちょっと味落ちるやつ。